俺がね、この時間何やっとったか教えたら、瀬戸がじゃあ一時動画アップやめてさ、動画アップしとるんじゃってや、瀬戸が、でさ、動画、ね、しばらくして動画上げてさ、俺これからどうしよっかな、俺これからどうなっちゃうんだろうって動画あったやん、瀬戸で。俺あれやっとった。あれをわざとやっとった。だから俺これからじゃあ YouTube、日本でものすごい偉大な人間になってきた。ね、それをもう決まってるもんね、そうやって。なのでその前に瀬戸と一緒で、ね、俺これからどうなっちゃうんだろう。俺これからどうしようかなって、このアパートの2階の、窓から、ね、外見て、子供とか見て、子供面白そうだなって、ちびっこいとか見て、それとともに、俺これからどうなっちゃうんだろう。俺これから一体どうなっちゃうんだろうって、ちょっと優越感したら、しばらく考えとった、瀬戸みたいに。なので、瀬戸みたいに、俺これからどうなっちゃうんだろうなっていう動画を上げるっていうことを、で、これを想定しながら、俺これからどうなっちまうんだろうなって、自分で、アパートの一室で、ちょっと小声で言っとった。そういう動画を作るっていうテーマをわきまえてやっとった。で、それ今こうやってね、瀬戸みたいに、で、なんだ、俺大工、今考えてるのが、ちょっとね、俺に質問してるんで、俺何して仕事すればいい？これ、YouTube で決めればいいや。俺が次何の仕事やるか。真剣に考えて、俺が客観的に見て、俺が何の仕事やってるか。俺はね、今、結構ね、若い頃はね、一人っきり、聞かずに、自分がね、いいなと希望に思ったものをやってたんだよ。それでいろいろ失敗してきて、それで客観的な意見、人に言われる、ね、人から見る自分っていうのは結構重要なんだよ。で、それって結構当たってんだよ。だから人がもし、ね、俺が、ね、プログラマーに向いてるとか、俺がもしタクシーに向いてるとか、俺がもし、タクシーに向いてるとかっていうんだったら、俺はそれを、意見は重要だっていうのを、この年齢とともに人生に経験してきてるから、分かってきてるから、だから俺はそのコメントを求めてる。コメントっていうか、俺が客観的に見て、どういう仕事に向いてるか。で、さらには、俺がトラックがやはり向いてなかったかどうか。やっぱりね、向いてなかったよ。やっぱあんな真横にさ、ね、わけのわからんバカがさ、乗っとって、わけのわからんバカが乗っとって、ね、上から物言うやつが乗っとって、そんなお前大人教師のやつが見に来やってるや。なので、次どういう仕事やってるか、仕事は俺が合ってるか。俺はそれをね、かなり参考にして決めようかなと思ってる。仕事を。なので、俺が思ってるのは、大工、ジム、タクシー、クレーン、あと、土方、あと、ひじけだ、あと、なんだ、ジム、現場ジム、大工だと、俺、大工かっていうと、俺職人派だもんね、結構。こだわって、自分でコツコツやってるもんで。ただあれは暑いやん。暑いし重いし、俺ガリガリだし。だからそういう兼ね合い。あと、ジムっていうのはさ、やっぱ楽やん。クーラーの効いた部屋で。やっぱり単純な仕事、もう夢も希望もねえわけだから。そういう状況の、やはり、より楽をしてどうやって使っていくか。どうやってより楽をして、賃金を稼ぐか。賃金労働っていうのは基本的に、やっぱりそこが重要。マルクスも言ったけど、ね、より楽な、自分にとって楽な、仕事を選べるか。もう夢も希望もない状況だから。で、次なんだ、クレーンっていうのはさ、俺結構重機いじるの。結構職人派だもんね。技術とか好きだもんね。クレーンっていうのは結構、こうだよ、技が。で、あと、クーラー効いとるやん、クレーンなんかって。で、多分ね、人と一緒にやるって感じじゃないじゃん。一人でこの箱の中でこうやってウィーンってやってるやん。だから、最初やっぱ、トラックの横乗りみたいになるか一人ずっとなんかこうやって二度出し横に真横についとって、親方がなんか、それで、ぶつけるぜ、はい、ぶつけるぜとか言って、で、それで聞くや読みちゃうかもしれない。それだとなんだ、あとは、大工か、クレーンか、ジムか、
第1か、溶接俺結構ね、ICAW で、電素で溶接やることが結構あって、こういう、なんだ、ワイヤーとワイヤー、こうやってきて、ベーって、寝て、俺結構それ得意だってね、ただそういうのっていうのさ、結局さ、工場みたいなもんや、溶接って。工場一つの箱の中でさ、20人か30人の男がやろうがさ、ずっとさ、何人も一緒にいるわけや。で、そういう意味で言うと、人間関係で工場と似とるやん。でもやっぱそういうところできついけれど、てかどれがいいよ、俺仕事。